山根さゆりプレゼンツ意外と知らないソフトボールうんちく。では次はバットです。はい、こちら今選手がバッティング練習をしているバットと同じ、大会で使われている公式のバットになります。野球のバットはこちらになってます。比べると野球とソフトではやっぱ太さが違うのが分かってもらえると思うんですけど、太さの他にやっぱり重みも違って、ソフトボールのバットの方が軽い作りになってます。野球のボールは小さくてバットが太い、ソフトボールはボールが大きくてバットが細いということで、まあ、大きいボールの方がバットが取りやすいんじゃないかって思われがちなんですけど、やっぱりボールの芯をバットの芯で捉えるっていうことは変わりがないので、まあ、いくら大きいボールでも変なところに当たってしまったら打球は飛ばないし、ゴロってボールでゴロになっちゃうし、トップフライが上がっちゃうしってことになるので、まあ、ボールの芯とバットの芯をぶつけるっていうところでは一緒なので、そう変わりはないかなと思います。